と、カタミカでーす。はい、ということで本日は、トーちゃんに来ていただきました。イエーイ、お願いします。ということで本日の企画は、トーちゃんを姉ギャルにしてみたー。イエーイ、意見対変身ってことですね。お願いします。マジで、本当にギャルメイクとかしたことないし、いやいや、いつもめっちゃギャルじゃん。いやいや、さんたちには負けますよ、あれは。あれはマジで本当にナチュラルの方です。じゃあちょっとメイクしながらなんですけど、とわさんがナッツを見てくださるようになったきっかけとかってあったりしますか？え、マジなんだろう。マジなんだろう。なんかのきっかけで見始めて、そっからしかも毎日投稿じゃないですか。そうだから毎日上がるから、え、毎日上がるんですけどみたいな。毎日見るんですけどみたいな感じで、後輩が生意気だっただけ結構死ぬ死ぬ、やりますよね結構。ナッツチャンネルやられますよね。本当に肌綺麗だな。すごい。何これ、どうなん、素晴らしい。嬉しい。え、何そのニキビできるの。え、それの、でも私もめっちゃニキビ肌で超悩んでたんですけど、結構頑張って、ケアしてるんだ。そう、ケアしてます。ケア方法ちょっと教えてほしいんだけどね。本当に、でも本当に、あ、ずっと前髪あったんですよ、今まで。そうだよね。そう、だからおでこがもうとにかくできやすくて。うん、そう。でも、お薬塗ったりするの。そう、薬塗ったりとか、もう医療に頼って。うん、そうだよね。え、やっぱ医療行くと全然違う。全然違います。そうなんだ。なんかスキンケアだけで治そうと思ってたんですけど、スキンケアってあくまで予防にしかならないから。確かにそうだね。そうなんだね。やっぱ行った方がいいんだ。そう、本当に。え、何が一番良かった？ポテンツァ。あ、出たよ、ポテンツァだ。ポテンツァやばい。やばいんだ。ポテンツァマジやばいですよ。やりたい。え、イメージ真面目。なんか本当みんな真剣っていうか、なんかかっこいい見てて。なんかなんていうの、いろんなすべてのことに対してですけど、すごい。え、あのオフ見てても思う？オフ見てたら思わない。そう、死ぬ。オフ見てたらちょっとあれなんですけど、なんかもっとやっぱりそのギャルっていうイメージってなんかもっとキャッキャキャッキャして、話しない感じ。結構そうそう、なんか何でも OK みたいな感じかなっていうイメージなんですけど、本当に上下関係しっかり系だし、なんかもうすごいっていう感じですね。なんかすっごいなんか見てさ、分析してくれてるよ。え、そうですよ。マジで嬉しいんだけど。とかなんかみんな全てのことに超熱心だから、なんか見ててすごい楽しい。じゃあ逆に3人から見た、トワさん、えー、やばい、怖い。え、そのまんま。え、まんま、ほんとですか。まんま、変わんないよ。よかった。てか実際喋ってみても、マジでまんまだって思った。え、嘘。てか、めちゃくちゃ謙虚なの。え、そうなの、そうなの、そうなの。しかもさ、イベントの時会う時なんてさ、めちゃくちゃバタバタじゃん。写真後で撮りましょうね、ちゃんと時間確保するんでばりの感じでいつもやってくれるから。絶対に写真を撮りたい。ナッツのメンズモデルが1人いるんですけど、誰が一番イケメンだと思いますか？私絶対アンドリュー。ねえ、もう決まった。私アンドリュー大好き。どこら辺が好き？え、もう私もう濃い顔が好きなんですよ。そうなんだ。外国人がいいぐらい濃い顔が好きだから。私自分より大きい人がいいんですよ、体が。そうだから結構筋肉とかもあるし、うわー、すごい。ベースが完了しました。結構すごいです。超綺麗だよ。マジ綺麗だよ。じゃあベースが完成したので、ここでカラコンを入れてもらいたいと思います。え、待って、やばいね。え、待って、やばい。結構直径大きそうだね。うわ、すげー。うわ、すげー。あー、ギャル。やばい。やばい。せーの。
共同作業。この共同作業ちょっと面白くない？すんごいギャル。やばいです、うん、結構。かわいいんだけど。いや、もうギャルやん。完成じゃん。そう。完成してるよね。完成してるよ。待って、やばい、もう感覚的にこめかみいってる。言い訳した。間違いでした。あの、大きな間違い。正常かと思ったら。間違えた、間違えた。やばいやばい。全然間違っちゃった。オッケーです。いい感じ。あー、強い。めっちゃキリッとしてる。やばい、見たい、めっちゃ。オッケー。え、何？一応何度言って言ってたんで近くにいたっぽいんでこれのためだけに。え、嘘でしょ。試合に来ただけ。やばー。じゃあそのテンションで頑張ってください。メモ変えんの。やばいでしょ。見てる。この前、うん、東京大神宮って言ったことあります？どこで？神社、千代田区にある神社で、うん、なんかそこがあの恋愛がやばいみたいな、うんうんうん、恋愛の神様が結構やばいよみたいな。へー。なんかおみくじが3種類あって、うん、これからの出会いのおみくじと、うん、今の恋愛のおみくじと、うん、なんか普通に恋愛とか関係ない普通のおみくじがあって、うん、で友達と行ってなんかこれからの出会いのおみくじと、うん、普通のおみくじを引こうってなって、うん、引いたら両方大吉なんですよ。え、すごい。そっからいいことしかなくって。やばくない？やばいじゃん。例えば例えば何やるその友達と一緒にタクシーを呼んだんですよ、うんうんうん、そしたら2つともプレミアムが来た。へぇ、とかその日に帰って、うん、でもう一回その友達と再集合したんですよ、うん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 、で一緒にタクシーに乗ってその目的地に向かってる時に、うん、タクシーの運転手さんがメーターを入れ忘れてたみたいで、はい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 、で私普段だったら言うんですけど、うん、本当に2人とも気づかなくて、うん、ごめんなさいね、あぶり。あ、全然。で、着いた時に、あ、メーター入れ忘れてたんで無料でいいですよみたいな。で、タクシー無料になる、うん、で、そっからその恋愛編でも、うん、結構いいことがちょっと起こりすぎてて今。調子は？そう、結構調子が良くて。それって日本人じゃない？相手？そうそうそう、でもシークレット。シークレット。シークレット。ごめん、カメラ回ってませんでした。めっちゃプレゼント。めっちゃ助かるじゃん。本当に助かって。で、なんかそれこそなんか私出雲大社にも行ってて、うん、10月って神奈月っていうの知ってます？あ、なんか聞いたことある。そう、神がない月で神奈月なんですけど、その神様が出雲大社に集まるんですよ、10月に。え、なんか聞いたことある。その何それ。そう、すごい。じゃあ10月の出雲大社激アツ。え、そう、激アツで、いいな。その神が集まってる時に行って、うん、その出雲大社行った後は別に何もなかったんですよ、うんうん、もう一回ちょっと再挑戦で大神宮行こうと思ったら、うん、アンドリューまで現れちゃって、やばくないみたいな。終わりです。ギラギラ順調にギャルだね。じゃあ今好きっていこう。いないです。あ、いない。いないんですよ。なんか私本当に恋愛が苦手で駆け引きとかもできないし。あ、なるほどね。ちょっと待って、駆け引きしてくる男どう思います？え、無理だ。じゃんマジで無理。でも多くないですか？多い。なんなら若い子の方多い。なんか最近あざとい男が多いね。多い。ですよね。なんかもっとなんかストレートに、そう、あの、好きなら好きって伝えてもらった方がこちらとしても分かりやすいし、そうね。そう。なんで探んなって感じ。探んなって。うん、めっちゃいい。なんか何でもいいよいいよっていう男は私結構あれですね。やだ、うん、なんかリードしてほしいのに、うん、なんか何でもいいよって全部こっちが決めちゃう。あ、何でもいいよって。何でもいいやつ、何でもいいやつ。そう、ショックじゃん。興味ないの。そう、なんか確かに楽しみじゃなかったみたいな感じの思っちゃう。確かに。
じゃあ男性の香りの好み。うわ、私ありますよ。違うの、それ編集長が知りたいだけだから。え、嘘でしょ。私はもう一択です。私も一択です。私も一択です。じゃあ3人で一旦行ってみる。うん、せーの、ウルト。あー、すごい。マジウッド系がいい、絶対絶対だよ。じゃあ、トーアさんも、はい、ナッツの中で一番タイプな顔の女の子、トーアさん以外の3人で予想する、うん、せーの、まやちゃん。正解ください。まやちゃん。おー、嬉しい。めっちゃ嬉しいです。やっぱアメリカンですよね。じゃあ2番目にミカタン入れといて。はい、先輩。ああいうのじゃない。はい、ということでアニギャルメイクが完成しました。はい、今からね、鏡を渡すので。はい、え、やばい。はい、ありがとうございます。3、2、1。ミラーボール。こんな変わるんだ。え、やばい。超似合ってんだけど。可愛い。めっちゃ似合ってる。夏じゃん。夏だよ。夏だよね。やばい。夏だよ。アンドリュー、ちょっとミーア。でもすごい変わって。でもすごい。やばい。でもすごい。わかる。ということで、本日はトーちゃんありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、で、概要欄の方にトーちゃんのチャンネルも貼ってあるので、ぜひ皆様チェックしてください。お願いします。はい、ということで今回の動画を見てください。ありがとうございます。ありがとうございます。このチャンネルがいいなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。せーの、はい。